はい、こんにちは、コーチの久志です。今日はスタートの1歩目を早く出るための方法を紹介します。で、スタートする時の構え方を考えてほしいんですけど、これスタートラインだとして置きます。で、いつもスタートの構え方人それぞれあると思うんですが、こうやって立って、まず立って、この時にどうやったら早く5メーターを走れるかを考えてほしいんですね。どういうことかっていうと、この状態から足は揃える。で、どうやったら5メーター速く走れる。その時に、よーい、パンって鳴らすと、この状態からパンって鳴ると、大体の人が、こうやって出ます。こんな風に出ます。もう一回いきますね。こう来たら、どうなってたかっていうと、ここから、パンって鳴りました。鳴ったら足を一歩後ろに引いて、上げて、出る人が多いです。じゃあ、どうすれば一歩目この後ろに行く動作なしに、無駄な動作なしにバーンって切れるかを考えてほしいんです。まず出るときは体を低く、スタートするときは低く出たいので低く保ちます。腰を下に下ろすようなイメージを持ちます。で、そこから手をこう前に出した状態でパンってなったら、体をバーンって動かすのではなくて、ここから重心を前に崩すということを覚えておきます。よーい、パンってなりました。なったら崩して出ていくっていう動きを、この動きを覚えてほしいです。ここから低くします。で、その上でパンってなったら、こう足を踏んでいくんじゃなくて体重を前に崩す。ここから崩してスムーズに1歩目を出していく。この動きを覚えるようにまずしましょう。ではまず本番、本気で見本をやってみます。足は揃える。ここから体を低く、で、この背中もまっすぐできるといいですね。で、ここからよーい、パンってなりました。パンってなったら崩して走っていく。この動きをまずしっかり覚えるようにします。パンなったら重心を崩す。パンなったらとにかく足を動かすのではなくて、まず重心を崩す。それを覚えた上で、ここから足を後ろに引いて、パンってなりました。なったら崩して、足。今の手順をしっかり踏むことができれば、よくありがちなスタートを切るときに、よーいってなって、パン！一歩遅れるような動きが減るので、ぜひ、まずは、足を揃えた状態から体低くしてパンってなって崩して切っていくっていうところを練習してみてください。その上で今度は足を揃えて一歩後ろ引いて崩して走っていく。この手順を踏めば一歩目早く出れると思いますので、今まで足をここから踏んでた人っていうのは、この練習をまず行うようにしてみてください。今日はここまでスタートの出方を教えしたんですが、一歩目に集中して教えました。重心を崩していくんだっていうところを覚えながら、ぜひ練習をやってみてください。ありがとうございました。